届きました。 Amazon ホーリーランドさんから新しく発売されたワイヤレスマイク、ラーク M2、 こちら購入しました。そして届きました。ということでこちら開封していきたいと思います。どうもロトラックスです。話題の噂のこのマイクロフォン購入しまして、 Amazon から速攻で送ってもらったんで、早いうちに動画出したかったんですよ本当は。開封レビューとかしよう思ったんですけども、ねえ、ちょっとカメラのトラブルで撮れてませんでした、ちゃんと。あ、悲しい。冒頭だけ撮れてました。違う格好でしょ、格好っていうか服が違うでしょ、髪型のセットの若干ちゃうでしょって分かれへんすよね、そんなね、細かいことね。ほんとカメラのこういうトラブルっていうのは気をつけなあかんねんけどもね、ほんとすいませんね。ということでね、もう一回ちょっと撮り直しということで、昨日届いて動画データ確認して、うわミスってるやんってなったから、もうちゃんと調べました。ちゃんと見た上で、これいいなと思ったので、そういうところも踏まえて今日は改めてレビューしていこうと思いますので、ぜひ最後まで見ていってください。まずですね、このホーリーランドというメーカーさんご存知でしょうか。僕はですね、一個違う機材使ってまして、 MERS4K っていうワイヤレス映像伝送システム、ワイヤレス映像伝送システム、これいつも噛んでまうんだけどね。カメラに映ってる映像を違うモニターとかに無線で伝送してあげるシステムですね。そういう機材を使っています。こういう感じのね、まあ今チラッと見せるけど、こういう感じの機材なんですけども、これ前に買ってよかった、去年買ってよかったものベスト10ってやつにも紹介させてもらってるんで、ぜひそっちも見てほしいんですけども、こういうですねワイヤレス伝送システムっていうので僕はホーリーランドさんを知ったんですけども、最近は結構ワイヤレスマイクとかにも力入れてはって、で去年出たラークマックスっていうね、今回紹介するこのラーク M2 のこのラークシリーズのフラッグシップモデルのラークマックスってやつがあったんですけども、あれねめちゃくちゃ音ええなと思って、なんか他の YouTuber さんのレビューとか見てたらめっちゃ音よくってめっちゃいいなと思ってたんですけども、まあ今回は僕買うんでいいかなと思って見逃しました。見送りました。見送ったんやけども、今回ラーク M2 購入した理由がちゃんとあります。フラッグシップじゃなくて、もう少し価格も抑えられてて機能も削られてるけど、こっちの方が僕はなんならええんちゃうかなと思ってこっちを購入したので、そういう理由も今日はお話ししていこうと思います。中に入ってんのが、これが受信機、カメラの方につける受信機ですね。でこの2個、こちらの2個が送信機、要するにこれがマイクになります。極端な話、めっちゃ離れててもマイクに音声入るんですよ。マイクの前にいようが後ろ側にいようが、その条件下にもよるんですけども、300メートルだったっけな、このラーク M2 は300メートルまで伝送できるので、極端な話300メートルぐらいバーどっか行ってもらって、おーいってちっちゃい声で、おーい聞こえてるって言っても、ちゃんとカメラの中にはおーい聞こえてるっていう音声は入るんですね。それがワイヤレスマイクってもんです。でやっぱりね、大きさっていうのは僕にとって結構大事で、さっき言ったようにラークマックスとかそういうもっといいモデルのものとかっていろんな機能がついてるんですね。例えばバックアップで録音しとくとかね、まさに機能の僕みたいな感じで、カメラにデータ取れてませんでしたとかね、マイクの収録できてませんでしたっていう時に、マイク側の方でもバックアップとして録音できてますよっていうのが、まあラークマックスだったりとか他のいろんな最近出てるワイヤレスマイクには結構そういう機能ついてるんですけども、そういう機能はこのラーク M2 にはついてませんよってもんですね。ただちっちゃいっていうのは僕にとって大きい意味があるって言ったのも、そのラークマックス買わへんかった理由っていうのが、まあまあごついんですよ。僕今まで使ってたワイヤレスマイクがですね、1個目に買ったのがロードの、なんだっけ、ロードワイヤレス GO2 ってやつかな、確か。それもね、結構ちょっと四角くてごついなって感じだったんですけども、それを手放して今まで使ってたのがこのアンカーワークってところの M650 っていう、こういうワイヤレスマイク使ってました。だいぶスタイリッシュになったなと思ったけど、やっぱりね、使ってると結構ごついんですよ。で、ごついと何があかんかって言ったら、これね、マグネットで付け外しできて、こういう風に服の裏からこう通して、パチンって付けたら、マイクもこうやって付けられるんですね。この手軽さめっちゃよくって、しかも若干可愛いやん、この丸い感じとかね。で、これファッション性も結構あって、
このゴールドがあったりとか、着せ替えでグリーンがあったりとか、なんかそういう風に服に合わせてこう馴染ませられるっていうのがよくって、ごついのがついてますぜっていう、あのラーフマックスとかワイヤレス GO2 とか、いかにも収録してますぜ、ごついのつけてますぜっていう感じが僕あんまり好きじゃなかったっていうのもあって今まで使ってなかったんですけども、これはまあまあいいなと思ったんですけど、やっぱりなんやかんやちゃんとね重さがあるんで、ロンティーとかやったらいけるんですけども、シャツとかやったらね結構服がよれてくるんですよね。だんだん下の方にこうニョーンって下がってくるんですよ、重さでね。それがあんまり好きじゃなかったんだけども、今回のこのラーク M2 はですね、バリちっこいんですよ。これ 9g しかないんですよ。 9g 9g よ。 10g 切ったっていうのは本当にもう執念意地です。多分ホーリーランドさんの意地です、それは。なのでまあつけてみると、同じくですね、裏側はマグネットになってますので、こう外してこうやってね簡単に服の裏から通したらパチンとつけられるんですね。こうやってつけた時にやっぱりさ、もうちっちゃいからマジで軽いんよね。全然服がよれて下がってくる気配も全くないし、小さいからあまり見えへんっていうのもすごいグッドやし、そういうところで今回これを購入しました。それが購入した1個目の理由ですね。2個目の理由がですね、このラーク M2 まだ発売してから全然日は浅いんですけども、なんやかんや結構いろんな YouTuber さんとかがレビューしてるんですよね。そのレビュー動画を見させてもらった時に、結構音質がいい雰囲気があったんですよ。ダークマックスは確かに音質いいなって思ったけども、こんなにコンパクトでちゃんと音質いいんやったらもうこれ以上言うことないなと思って、普段僕が YouTube で使ってるこのマイク、今使ってるマイクですね、それがソニーの ECM-B1M っていうね、ケーブルがいらへんマイクなんですよね。ケーブルいらへんくて音質もよくて、めっちゃ手軽でめっちゃいいってマイク使ってるんですけども、やっぱりこれってちゃんと貼らへんかったらちゃんと入らへんっていうのもあるし、遠く離れすぎたらあんま聞こえづらいとか、こう反響しちゃうとかね。僕の YouTube ってこのデスクの前で撮ってるパターンと、あともう一個ねダイニングテーブルの方で撮ってるパターンがあるんですけども、ここやったらねこの奥あんまり壁とかないから別にいいんやけども、ダイニングテーブルの時ってカメラの裏側がすぐ壁なんですよ。喋った声が壁から跳ね返って反響するんですね。その反響した音がマイクに入るので、直接入った声よりも少し遅れて入るから、こうワワッと反響した感じの音、変なリバーブが効いちゃうんですよね。なのでそういうところはこういうワイヤレスのマイクの方がちょっと軽減できるんちゃうかなとも思ってまして、常にいい音質を担保してくれるっていうのはすごいいいなと思って、まあ今後これ使っていってもいいなと思っております。はい、ということでですね、少し外観を見ていこうと思います。こちらのケースですね、このケースは結構プラスチックな感じがするけども、あんま高級感がないとかあるとか、そういうのもまあ気にする方はいるかもしれないけど、僕あんまりそこ気にしないというか、むしろプラスチックで軽いなら軽い方がいいので、こういう商品はね、それは全然僕は不満に思ってません。ただ若干こう開けた時のここら辺はなんかこのクリーム色な雰囲気が相まって、ちょっとチャッチー感じはするかなって思うけど、まあええんですよ、そんなん別にね、こんな軽いんやからええんですよ、そんなんね。ケースの裏側ですね、裏側には USB-C のポートがございます。これで充電ができるので、こういうマイクとかね、レシーバーとかも含めてこのケース1個で充電ができるっていうのはすごいいいポイントだなと思いました。先にこちらレシーバーの方から見ていきますね。見てもらったらわかるようにすごくちっちゃいです。やばくない？カメラにつけた感じだったらもうちっちゃすぎて、なんかむしろ不安になるぐらいちっちゃかったんだけど大丈夫かなって感じだけど、まあ全然ね、ちっこい分には素晴らしいのでいいんですけども、このレシーバーの方もすごくコンパクトになってます。で、真ん中のノブを回すとボリュームが3段階で変わります。横側にはこのカメラのマークついてますね。このカメラのマークついてるところからカメラにつなげます。反対側にはですね、こちら USB-C のポートがあります。このレシーバー単体で充電するってことだと思うんで、あんまり僕は使わへんかなと思ってるんですけども、真ん中にあるのが電源ボタンで、一番右にあるのが M って書いてるやつ。これね、一回押すとこれグリーンに変わります。このランプがね、わかるかな。もう一回押したら青に戻ります。青の時はモノラル、グリーンにしたらステレオになります。僕は基本的にこういう風に YouTube で一人で撮る時っていうのはモノラルでいいかなと思ってるんですけども、例えばね、もう一人誰かおって、どうもこんにちは、ロードラックスです、なんとかですとかね、あと僕がカメラを回してもう一人に喋ってもらう、なんかインタビューっぽい感じ、そういう時はステレオにしといた方が、後から編集でそれぞれのマイクの音量っていうのを別で編集できるんですね。こっちの人の方若干声でかいからこっち下げようかなとか、こっちのマイクの人すごい小声やなと思ったら若干上げてあげるとか、そういうのを別々でできるっていうのはステレオの方がいいかなと思います。早口やな今日な俺な、大丈夫ですかね、口がなんか勝手に回っちゃうんですよねじゃあ続いてこちらマイクの方を見ていきます。マイクの方はめっちゃシンプルでボタン1個しかないです。このボタンを押したらこのランプが
グリーンに変わります。もう一回押したらブルーに変わります。これは緑にするとノイズキャンセルがオンになります。ブルーにするとノイズキャンセルがオフになります。 Vlog とか撮るときに結構車通りが多くて街中がすごい騒がしいなとか、そういう時には使ってみるのはありかなと思うんですけども、ちょっと自分の声質が変わっちゃうっていうのが結構僕苦手で、だったら後で処理するかもうそのまま使っちゃうかの方がいいかなと思ってるんですけども、このラーク M2 のノイズキャンセルは結構ね精度いいなと他の YouTuber さんの動画見て思ったので、まあ使ってみるのはありかなと思ってます。外観のチェックはそんなもんかなと思います。はい、今ですね新宿駅の道を歩いています。どうですかね、聞こえてますか？結構周り電車も走ってるし、まあ、街は風も強いな。ほんでマイクの設定が3段階のうちの1にしてます。聞こえてる？はい、モフモフつけました。これですね、これ付属のモフモフなんですけども、どうかな、めちゃくちゃ風強いけど大丈夫？音聞こえてますかね？これで聞こえてたら結構すごいな。うわすごい風、飛ばされるんちゃうかってぐらい風が強い。うわ、いやシンプルに風強すぎて検証どころじゃないかもね。今日はねめっちゃ風が強くてどう聞こえてるか分かれへんけども、これで聞こえてたら結構すごいなと思います。ってことでですね、新宿の西武新宿の方に今いるので、まあまあね音鳴ってるんですけども、これ一回じゃあノイズキャンセルやってみますね。モフモフがさあるとノイズキャンセル分かれへんな。はい、モフモフ取りました。髪の毛ボソボソやな。ノイズキャンセルするときはこれモフモフ取らへんと分からへんですね。じゃあ今からオンにします。ノイズキャンセルオン。さあどう変わったでしょうか。新宿の結構うるさいところなんですけども、どういう風に聞こえてるでしょうか。あと僕の声がどんだけなんかノイズキャンセルかかってますよ感が出てるかどうかっていうところも見てほしいんですけども、もう一回じゃあノイズキャンセルオフにします。はい、オフ。多分僕はねあんまりノイズキャンセルの音好きじゃないから、普段はね、普段のワイヤレスマイクの時はあんまり使えへんねんけども、このマイクのノイキャンは結構いいんじゃないかなと思ってます。どうでしょうか。ということでお返しします。はい、ということでいかがでしたでしょうか。最後に少しだけこのラーク M2 の使う上での注意点っていうのもお話ししていこうと思います。1個目はですね、本当にこれ本人次第なとこなんですけども、なくせへんように気をつけようねってとこですね。こんなちっちゃいからね、この中のこれとかね、これちっちゃいんでね、ここのマグネットがまあめちゃくちゃ強力なわけじゃないんですよ別に。まあ普通なんですよね。やっぱり Vlog とかで使う人も多いと思うので、こう歩いてるうちになんかひょんなことから手がポンって当たってもうた、パーン取れてもうたってことがあったらですね、もう最悪なんで、これなくさへんように気をつけようなってのは僕めっちゃ思いました。あともう一個ですね、さっきも言ったんですけども、バックアップの録音とかできないので、僕みたいにミスが多い人っていうのをねちゃんと回したら音声入ってるかなってちゃんと確認してね、もうこれ虚しくなるんでね、虚しくなるだけだったら別にええねんけども、 YouTube やったらええねんけども、もうこれがなんかお仕事とかあったらもう最悪なんで、そこは本当に注意してください。バックアップ取れへん分やっぱり自分が注意しなあかんし、それが注意できへん人、誰が言うてんねんって話ね、これもね僕がそうなんですけども、次回も込めて注意できへん人はバックアップ機能付きのものを使った方がええと思うし、僕そういうミス多いので、まあもちろんあれを仕事ではちゃんとしてるよ、ね、YouTube ではミスっちゃうんですよ僕結構。今年はそういうミスをなくしていこうと思ってた矢先にこんなことが起こっちゃったんですけどもね、あのね本当にねダメですよ本当に。なのでそこのバックアップ録音ができへんっていうのは、まあ一個注意点としてお伝えしておきます。はい、ということでですね、今日はこちらホーリーランドさんから新しく出たラーク M2 というワイヤレスマイクフォンを紹介させていただきました。僕が購入したのはカメラに付けられるタイプですね。それ以外にですね、スマホに付けられるタイプっていうのも売ってまして、スマホのライトニング端子だったりとか USB-C 端子だったりとか、そういういろんな用途に合わせたモデルを準備していただいているので、自分が使いたいもの、例えば一眼カメラで使っていきたいんやったら僕と同じカメラっていうやつを買ったらいいし、スマホを使って YouTube 撮ってる人だったらこのスマホ用のやつ、もう全部欲しいっていう人はコンボっていう
全部入ってるやつもあるので人によって多分違うと思うのでそれぞれの用途に合わせて購入していただけたらいいなと思っております。ここまでねいいところ紹介して多分魅力も伝わったと思うのできっと皆さんの Amazon のカゴにねもうこの商品入ってると思うんですけどもまだカゴに入ってないって方はですねぜひ僕の概要欄の方に貼ってあるアフィリエイトリンクの方からチェックしてもらえたら嬉しいなと思っております。そのリンクから買ってもらえたら僕の方に少しだけ数パーセントだけ還元があるので少しでも僕のことを応援してあげてもいいよって方はですねぜひそっちの方から購入してもらえたら嬉しいなと思っております。よろしくお願いします。ということで今日はこんな感じで動画終わろうと思います。動画が面白いなと思ってもらいましたらぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。あと SNS 頑張っております。 Instagram、Twitter、TikTok、Note あります。まあ、TikTok と Note はあんまり更新してないんで正直あの Instagram がメインでまあたまに Twitter 更新してる感じなんですけどもぜひぜひそっちの SNS の方をフォローしてもらえたら嬉しいなと思ってますのでよろしくお願いいたします。ということでまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。